はいどうも、ヨシキンでーす。本日紹介するのは、はい、鬼滅の刃バカウケ。キラキラシール1枚入り。全集中、ごま揚げ醤油味。全集中、ごま揚げ醤油味って。まあ、とりあえずね、これね、シール。1枚ついてるということで、キラキラシール。全5種類。ランダムで1枚入ってますと。ということでね、開けたいと思いまーす。ハサミ用意してなかった。あ、開いた開いた。おお、ねずこ。キラキラしてる？あ、まぁ、ちょっとキラキラしてるかな。まあでもイラストはね、特に書き下ろしでもなく、よくあるねずこの、ね、この立ち絵。ここにバカウケって書いてあるだけですね。ここに。ここ。まあでも、ねずこでよかったわ。全5種類で。ああ、まあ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 。ちょいキラですよ。ちょっとキラキラしてるなー程度。ね。はい、ということで、肝心のバカウケ、全集中味ね。食べたいと思いまーす。中こんだけ。もう最近スナックって中少ないね。もうちょっとしか入ってへんよ。まあ、全集中味ということなんで、いただきます。うん。普通です。普通でした。うん。これは間違いない。普通のバカウケです。いやもう全集中しなくても大丈夫。普通の味のバカウケです。ね。ということで、以上でーす。よかったらチャンネル登録&高評価お願いします。以上、ヨシキンでした。バイバーイ。